残り2周まだ動きはありません。5番手少し6番の吉田が前と車間を空けているでしょうか。ここから6番の吉田が上がっていきます。前に上がっていく6番の吉田バックストレッチに入ります。先頭誘導員をかわしました。後ろは4番の長山、さらには3番の新井、5番の梅山と続いて残り600の鐘。9番の武藤は車を8番手まで下げました。6番の吉田がここは先行体制取っていくか。4コーナーからホームストレッチ、まもなく残りが1周。6番の吉田まだ流していますが、後方から9番の武藤がやってきた。9番の武藤が4番手から3番手に迫ろうというところ。6番の吉田もペースを上げる。さあバックストレッチ、3番の新井が3番手からまくろうというところですが、2番手の横、さあ前まで上がっていけるか、少しもたついているか。6番の吉田が先頭で4コーナーから直線。吉田が先頭、2番手から4番長山、間から1番鈴木、外から2番の佐藤誠二、しかしわずかに6番の吉田か。